絶対にもう立山出身の有名人といえばと聞けば加藤純一と答える、もうとっておきの人物を紹介したいと思います。こちらです。うちの父親です。お父さん、お久しぶりです。本当に久しぶりだ。久しぶりね、会ってちょっとね、帰ってきたのよ、地元に。まあね、うん、まあ、自分でそう言っててもね、もう全然みんなからもう忘れられてますよ。忘れられてない、もう長男じゃん、加藤家の。ちょっとおばあちゃんどう、おばあちゃん、じゅんはどう、おばあちゃん、じゅんはどう、んどう、じゅんはいい子だ。ほらーね、俺だから好きなんだ俺、おばあちゃんが。じゅんいい子だね。帰ってきた時にはね、あのこう口がうまいから違う、ばあさんすぐ騙されてる。ばあさん、じゅんいい子だよな。いい子だな。ほら聞いてる聞いてる。この辺の出身で有名な人誰、有名な人誰でもいいから、有名人はなんだろうか、パッと思いつく人いない、うん、いいね。なんかねえねえよ、自分が一番有名だと思って。、まあ、ばあさんがあのインターネットの世界で、うん、もうのすごい絶大な人気なんですよ、加藤純一くんは。それが私には歓迎られない。小池百合子さんと対談したんですよ、このあのそのやつで見てた。どうでした？立派だったでしょ。いやなんかああいうとこに行くとちっちゃくなっちゃう。お父さん似たんだよ、小さい人間だ。そういうところお父さん似たんだよ、本当に。母親は絶対萎縮しないもんね。バカなこと言うじゃねえよ。うちの姉も全然ビビんねえ。小さい人間。じゃあもう本当そっくり、お父さんそっくりだ、そういうところ。本当にね。じゃあもう俺はそこはお父さん似てると思うよ。あの純一くんについてで、なんか嬉しかったことってありますか？嬉しいことなんかあるわけないでしょ。家にも帰ってこねえ、連絡もない人がなんでうちで嬉しいわけないでしょ。で二人しかいない兄弟で。あの姉さんの方が結婚式だっちゅうのに、うん、来ないみたいな話になったからもう感動だって言ったのね、うん、もう親子の関係も全部もううちの戸籍から外すからって言ったらたまげて帰ってきた。たまげて帰ってきてたに決まってんじゃん。そっから今は少し関係が修復してるんですね。修復するわけないし、仲いいじゃん。なんでそんなさ、なんであえてそうやってさ、変な風に言うの。それからあの一回ばあさんが去年死にそうになったって、ひょこっと帰ってきて帰ったでしょ。それしか帰ってきてんで、電話も来ないし、修復する暇がありますか。ありますか。帰ってきたじゃん、2回帰ってきてんじゃんよ。帰ってきたって言ったって俺は話してないじゃん。お父さんに会ってないだけだもん。ほら、じゃあ修復できるわけない。なんで帰ってきてわざわざお父さん。お父さんいずれあの純一くんにやっぱ立山に戻ってきてほしいですよね。いずれはじゃないの、すぐすぐ。なに、寂しいんだよやっぱ。まあ、はい、ということで、先ほどですね、うちの父親と姉とうとうとお話をさせて、おばあちゃんもねお話をさせていただきましたけど、ちょっとやっぱ立山の有名人で、加藤が出てこなかったんで、この人なら出てくるんじゃないかという方が、自分自らちょっと立候補していただいたんで、突如急遽、会いに来ました。自己紹介お願いします。純一の母の加藤です。母親相手だったらすごいリラックス喋れるんですよ、僕は。ところでお母さん、一個ね、はい、もう早速聞きたいことがあるんだ、うんうん、どうぞ。立山出身の有名人といえば、うん、X ジャパンの X ジャパンの YOSHIKI と、石なんだっけな、あの歌手で石あけみ、あけみの、チャチャチャ。あの人立山なの。そうですよ。知らなかった。立山市内駅の近く。もっといるでしょ、ほら加藤純一さんですかね。最後に皆さん恥ずかしいですけど出ましたよ、ついについに出ました、立山出身の有名人。一番に言いたかったけどね。これは嬉しいですね。なんと加藤純一選ばれました。ということで一票入りましたよ。なので身内票、組織票で本当申し訳ないですけど、あとうちの家族のね集大さらして申し訳ないですけど、非常に恥ずかしいですが、なんとか一票取れました。
子さんで心配なことって何かありますか？あのなんだっけ、大丈夫、ぶっちゃべすごい、ここ使ってくださいね、すごい、あのチケットがあんまり売れてないんじゃないかみたいな情報が流れたら、うん、いやうちの病院総出で見に行きましょうかみたいな、チケット買い占めますよとか言って来るなよなんでそんな病院関係者の前でそんなざ、ね、イベントしなきゃいけないんだよ、何人かで行くよみたいな感じで。え、でも実際にはいらしてないですか？いやちょっとそれはまだ、いいよって言われたから、やっぱ恥ずかしいところがあって、あの喋ってるのが一番これマジ使ってほしい本当に、ね、何が心配かって、あのいなんかこうニコラジとかその番組があって、うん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 、出てるじゃないですか、うんうんうん、ぶっちゃべって自分がやんなきゃいけないですよ ね、 そうだね、もうそこが一番心配、よく分かってらっしゃるわ、さすが、すごい心配。お母さんも口紅見に行かれたじゃないですか。もし次タイミングがあったら、しったら招待します。招待しますよ、うん。招待してください。たまには。はい、別にあの。だからチクララブの主題歌だから。ああ、ね、チクララブ。私はもう地元。あ、わ。すげえ、流れた。流れた。いいね。ちょっと皆さん聞きました。立山では17時にXJAPAN の出身地ということもあって、その XJAPAN の超ヒット曲フォーエバーラブがこの広報でチャイムで鳴るんですよ。ちょっとここにね、やっぱ俺の声使われるぐらい俺も頑張んなきゃ。ちょっといろいろインタビュー撮ったり家族とのね会話もありましたけど、結論から言うとやっぱまだまだだなと、これからもね日々精進をしていかなきゃいけないなという結論に至りました。なんで頑張ります。やっぱ XJAPAN すごいわ。お母さんどうですか、将来フォーエバーラブに変わるのを。俺が流れるといいな。え、本当だ。まだまだでしたよ。そうだね。頑張ります。頑張りますかね。頑張ります。約束します。はい。